あ、メロン優勝だよ。はい、ということでね、今日はガンダムベースに来ました。りゅうちゃん、今回のね、企画はですね、はいはい、ガンダムベースといえばガンプラとかガンダムグッズが売ってるんですよ。はいはい。で、好きなだけ好きなもの買っていいよって言ったらいくら買うのか、なるほどっていう企画でございます。なんでね、まあ、いろんなガンプラがあるから、うん、好きなの見つけて、うん、好きなだけ買ってください。わかりました。こんな感じ。これなんかすごいガンダムベースね。歴代のこのガンダムいっぱいバーって。実際中に入って驚きの、カメラここやだ、驚きの言葉しか出ないね。じゃあ実際見に行ってみようか、ガンプラを。そうだね。これ何？シナンジュだよ、シナンジュ。ガンダムベース限定で買えるシナンジュがあるんだけど、それが欲しかったんだよね。じゃあそれ狙いで来たんでしょ。そう。じゃあ買っていきましょう。どうぞ、左から攻めようか、近場から。そうなんです。めっちゃあるな。りょう、ここパーフェクトグレードくんや。マジ？すごない？ほら、これでけーやつ。これ欲しいんさな、しな、これパーツ数がめっちゃ多いらしいよ。マジ？ほら見て、もうすごい、全部60の1や、うん。これちなみに左からさ、トライクルージュやろ、シャーセン4択。ここにゼータガンダムとストライクガンダムで、これ ストライクフリードも60分の1。でかいな。シナンジュ、シナンジュじゃん。それがリオ欲しいっすよ、最初ガンダムベース限定。このシナンジュが欲しかったんですよ。ガンプラ始めた時にあっちゃんに見せてもらって、もう一番欲しくなった。まあこれはもう買うじゃん、むしろ買うべき。いやー、こうやって見てやっぱガンプラって並んでるのが一番かっこいいわ。じゃあ土台も買わなきゃ、土台もとりあえず。そうだね。前さ、シナンジュのさ、うん、土台が欲しいって言ってたやん、うん、これじゃない？これだね。これだ。それ買いだな。これはもう買うよ。すげえ、ないものは見つかった？見つかったよ。どれどれ。MG にしようって思ってたけど、一回、もう一回見てみたいな、一周して、うん。そしたら、やっぱり、ユニコーンが欲しくなった、ユニコーン。ガンダムベース限定のバージョン PWC だね。やつ？そうそう。ユニコーンのベースマンだね。よし、探してみよう。ここ見つかった。これ。おぉ、あるね。そこお買い上げだわ。ハロも売ってる。ハロも売ってるってよ。小さいのって今回。ハロいてよ、ハロ。そんなにハロ？クリア。クリア。お、いいやん。いいやん。そのクリアハロにしよっか、じゃあ。クリアハロかも。でもマスターグレードいいのあった、マスターグレードは。あったよ。エピオン？ウィングガンダムの敵やな。これ持っててあげる。じゃあ、これ終了にしましょうか。これで会計決めるじゃん。これで会計決めます。これでよろしいんですか？これでいいです。ファイナルアンサー。ファイナルアンサー。よし、じゃあ買いでいくか。りゅうちゃん、はい、どうしましたか。いや、会計に行こうと思ったんだけど、これ見て、一番くじか。一番くじ、別にこれといって外れないな、うん、これ引いてみれば。じゃあ行ってきますか、会計。こっちからやな。行きますよ、会計。すいません。ちょっとこっちか。りゅう、まだあるわ。こんなにいっぱい。ガンダムベース限定のさ、プラモデルたちがいっぱい並んであったんですよ。ラザルとバスターガンダム。かっこよくない？かっこいいな、これめっちゃ。あと土台や。土台100分の1のもう一個。一人いくらだと思う？5万くらい。5万。予想5万。一回でいいよ。やっぱ。1回の勝負にもう運全部使うから。1回で全部をなんかもう運を使う切るって感じ。そういうことだ。じゃあ、行きます。お皿じゃね？お皿。これ。何？でしょ。ハロ。ハロ買ったのにハロゲットして。ハロやったのにハロゲットして。やったやん。やったぜ。ハロゲットやん。はい、終わりましたね。会計終わりましたよ。全部で3万5000円ぐらいか。正しく言うと34,890円。うん、くじ1回やってな。うん、もっと高いと思ったけどな。なんか予想より安かった。めっちゃ買ったよな。うん、まあ、めったに来れないでな。うん。
いい機会じゃないこれは。一回だったよ。いっぱい積みプラできたね。これでまあサブチャンネル作ろうかな。積みプラを消化しないとね。そうそう。みんなじゃあお楽しみにサブチャンネルで。とりあえず、うん、見とってエンディング撮っちゃおうか。はい、ということで、まあ、ガンダムベース来たんですけど、楽しかったよ、ガンダム見に。楽しかったな。うん、いろんなガンダム買ったしね。何回も来たいレベル。近かったらな。近かったまあちょっと地名性はね、他遠いんで。うん、はい、ということで、よかったらチャンネル登録と高評価メロメロ、バイバーイ。これ見て、これ年代順のガンプラが並んどるんやで。これが一番最初のガンプラだったけど、ハイグレード、マスターグレードが出て、ここでパーフェクトグレードも出たと。